はーい、やらな。続きです。やらな。さっきよりいいかな。いや、おらな。声聞こえる？聞こえてますか？聞こえてる？声聞こえますか？すいません。もし、どなたか見ていらっしゃったら、僕の声聞こえてるかどうかだけちょっと一個コメントもらってもいいですか？本日2回目になります。声聞こえてますかね？聞こえてるかな？さっきちょっとマイクの調子が悪くて、やり直してますが、どうでしょうか。ロックダウン21日目、夜中のタヒチからお送りしますが、音聞こえますかね？多分大丈夫だと思いますので、このまま話します。と、ロックダウンしてから3週間経って、今、タヒチは長い週末、日本であまり習慣のない、イースター連休に入ってます、今日から。今日1日目終わりました。あと3日間連休になってます。ちょっと天気は良さそうで、この3週間、外出禁止になったくせに、めちゃくちゃ天気いいんですよ。もうほとんど雨降ってないですね。一回も降ってないかな。ほんと外行きたくなるんですけど、それを抑えて、家でじっとしてます。すいません。音聞こえますかね？音聞こえてたら、聞こえてるぐらい一言だけいただいていいですか？さっきマイクの調子悪くって、どうでしょうか？聞こえますかね？すいません。どなたか音聞こえてたらコメントください。夜中ですよ、これ。見て。じゃじゃん。やったー。ナオミさん、ありがとう。夜中の3時半。てか、ナオミさん起きてんの？すごいね。10時半、11時、もうすぐ11時だよ。みんなロックダウンしてるの？あれ？日本のみんなも外出禁止だよね、大都市の人は。どうなんだろう。もう僕らヤフーのニュースとか、ググってニュース見るだけなんだけど、めちゃめちゃきついみたいですね。最初タッシュがきついきついと思ってたんだけど、もう日本もどんどんきつくなっていっちゃって、僕も日本で飲食店、やってる友達が何人かいるんで、上野のパペーテさん大丈夫かな？しゅんくん。麻婆やめちゃったのかな？しゅんくん。いやー、きついっすよーとかなんか言ってたけど、ほんときついんだろうね。何自粛って？外出禁止ではないけど自粛。誰とも話してない。ナオミさん、なんかオンラインレッスンやろうとしたけど、なんかやめとこうみたいな。あれ、どういうこと？僕コメントとかツイッター見てたんだけど、あれ、なんかやればいいのになんて思ったんだけど、どうでしょうか。ありがとう。あ、昨日僕インスタの2画面で、
ライブ配信して、ひなてやコロンバニっていうタッシュで、勢いのあるタッシュダンスの先生とやったんですけど、その時も最初5分ぐらい接続がうまくいかなくてね、おーいおーいってなんかずっと呼び出されてて、目の前でもう画面見えてたんですけど、なかなかこう接続画面がなくて、まあでも楽しかったですね。なかなかああいう2画面で、違う言語で話すってあれちょっと面白いかなと思って。見ててくれた方いるでしょうか。今日はちょっと、夜中だしね、なんかちょっと違うようなこと話してみましょうかね。ロックダウンってネガティブなばっかことじゃなくて、でもやっぱり、これ20年前とかとは全然違うくて、これ20年前にロックダウンしてたら本当に何にもやることないんですけど、幸いこうやってライブもできるし、ネットもつながってるんで、よくよく考えたら、やれることめちゃくちゃあるんですよね。そう思うときのインスタライブやったりっていうのもあるんだけど、僕の活動で言うと、僕は雇用されてるんじゃなくて、日本で言うと個人事業主なんで、経営者なんですよ。小さいですけど、観光業とタクシーと、物販もほんの少し。で、今話題になってるのは、こういうロックダウンして、じゃあ政府はいくら援助してくれるんだって。タッシュでは、前年の収入によるんですけど、月5万フランとか、10万フラン、もうマックスでも僕の状態だと10万フランなんですね。これ、自分の収入、もう普通の今までの収入すると全然足りてなくて、でもしょうがない。マックスで10なんでね。うん。やっぱもう、やっぱそうなった時に、すべてを、ほぼ100%ぐらいを観光、外から来る人に向けて活動してたっていうのが、あだとなり、収入がなくなるって、これ、ちょっと今後変えていった方がいいなとやっぱり今思いますね。うん。そっち側の収入がなくなっても、別のね、リスク分散じゃないですけど、別のことでも収入があるんで、やっていけるみたいな、そういう状態に持った方がいいなと思って。なんで多分、今ちょうどやってる最中なんですけど、以前力入れてた、タヒチのものを外国へ輸出するっていう、ちょっと物販の、えもう一回、力入れていきたいなと今思ってます。実現するかどうかちょっとわかんないですけど、一回ウェブサイトも閉じちゃってるんで。で、今までやってた活動は、できれば、タヒチの人たちを利用して、2人かな、観光のドライバーとタクシーのドライバーで2人雇用して、私たちに貢献できるといいなと思ってます。うん、で、自分はちょっと違う方向の開拓をしていこうかななんて、今考えてるところですね。うん、それを求人とか、これ、Facebook の投稿とかで、書きたい気持ちはあるんですけど、なんかちょっと今そういう時期じゃないかなって。やっぱり今、僕も収入減ってますけど、もっと本当にシリアスに、リアルにやばい人がいっぱい今出てきちゃってて、その中でちょっと、
まだ余裕ありますよ、みたいな雰囲気の投稿とかって、やっぱちょっと僕、ここでは外人だし、なるべく避けた方がいいかなって今発信とかちょっと気をつけてますね。実際今、ここでも失業してる人とか結構多くて、仕事なくなって、でもお金必要って言って、結構犯罪とか増えてるんですよ。これ多分あんまりみんな感じてないと思うんですけど、こっちの僕ら、この地元のニュースとか、やっぱり地元のフランス語ニュースとか分かる人は分かると思うんですけど、銀行強盗でしょ。なんだっけ、銀行強盗だったり、お店のガラス割ってなんか物盗んだりとか、あとあと。まあ、いろいろこう、犯罪が増えてきてるんで、僕も僕の相方に言うんですけど、やっぱり外出、紙をちゃんと書いて、こう外出するときだっても街に人がいないんで、気をつけてねって。うん。もう僕自身ももしかしたらね、気をつけないと。っていう、ちょっとピリピリ。本当は大してピリピリしてないのが売りの場所なんだけど、ちょっとピリピリしてきちゃってるんでね。うん。その辺気をつけないと。元気皆さん、ありがとね。こんな遅い時間に。何時今大七、もうすぐ夜中の4時。日本11時。あれ大七、日本11時。土曜日の11時かな。そうだね。みんな明日休みかな。休みじゃなくても、外出あれなのかな、できないのかな。うん。今日僕一人です。愛子さん、寝てます。爆睡してます、今頃。はい。みんなもう、週末ね、なんで明日休みなんだし、一緒に飲みましょう。これ、画面一つしかない。僕しか見えないですけど。僕今これ飲んでるの、これ、ちょっと大使っぽいですよ。お見せしますね。じゃがじゃーん。ロツイ、モーリアのパイナップルジュース、プラス、じゃがじゃーん。スウェーデン、スウェーデン、ボッカ。このミックスが結構うまいんですよ。ウォッカ1に対して、ロツイ2ぐらいで、氷で割って飲んでるんですけど、結構うまいですよ、これ。ナムさんいる？ナムさんも飲んでる？ナムさんいつもビールだもんね。日本のビール飲みたいな。日本行くはずだったんですよ。7月、オリンピック。オリンピックが延期されたんで、チケットまだそのまんまだけども、えーっと、7月は行かないですね。なんでかっていうと、もう今の僕らの予想では、おそらくコロナが収まってきて、タヒチのロックダウンも終わって、さあ再開したんで頑張るぞっていう頃だと思うんで、その時にいきなりこうバケーション取れないだろうなっていうことで、えまあ、これは手数料払えば日程が変えれるんだ。ちょっと待ってください。待っていいですか？なんかうちの犬がなんかガシャガシャ。ごめんなさい。お酒飲めない人、ごめんね。ちょっと待ってね。うちの犬がなんか閉じた扉をガサガサやってるんで、なんか出たいんでおしっこかな。ちょっと待って。
いしょ。はい、登場。夜中の4時に登場してもらいました。なおみさん、姫ちゃん夜中の4時に、なんか話し声が聞こえたから出てきたの？出てきたんですね。あくびして眠たいね。ちょっとしておくね。またおいで。そうそう。何話したっけ？オリンピック7月。そうなんだよ。だから、ちょっと延期。来年のオリンピック、来年の7月にしようかな。できれば。ね、今、イベント、もうほとんど延期されちゃって、確か平和延期、あと、あんまり宣伝されてないけど、テアイトっていう、カンヌね。カンヌのでっかい大会も今年は行われない。ね。となってます。あれ、タヒチアンダンスの大会、日本の大会ってさ、どうなってんだろう。平和大阪は延期か中止かって聞いてんだけど、平和東京とか、その後にある、なんだっけ、タヒチフェスタ、やるのかな？ 9 月。N さん、ちょっと情報ください。今年のタヒチフェスタやるとかやらないとか分かる方いるかな？それに合わせていきたいな、もしやるなら。その直前に平和東京があって、その後のフェスタかな。もうそうだな。ちょっと続くよね、あの辺ね。あやこさんのお友達、見てくれてますかね？あやこさんもう寝てます。今、確かお腹の4時です。あやこさん友達いる？ちょっと、これ、日本の友達ここにこれ半分にね、インスタとかみたいに入れれたら面白いんだけど。あの直美さん、他、タッシャンダンスされてる方、僕本当は、これ毎回なんでライブかっていうと、編集したもののアップロードやるとめちゃくちゃ時間かかるんですよ。一番最近にアップロードしたのは、平和のバックステージみたいなやつ、5分ぐらいのやつ、20時間かかったんですよ。今僕のこの家のネットのスピードかもしれないけど、もうなんでちょっと編集して送るっていうのはちょっと今のところなしで、ライブだとこれ終わったらすぐ上がって、勝手に上がってくれるんでね。日本。こんな夜中なんで、あんまり。なんか日本の
日本からの脱出情報とか、わかる方いるかな？脱出、しばらく来れないみたいですね。脱出のロックダウンは今4月29までになってるんですけど、飛行機が4月末まで飛ばないでしょ。まあ、今いろいろ話し合われてるみたいなんだけど、多分もっと伸びるね。まあ今日はこんな感じかな。20分、21分。脱出フェスタやるかどうかはわからないかな。誰かわかる人いる？あの、もう少ししたら、愛子さん、うちのパートナーの愛子さんが YouTube チャンネル作ったんで、こんな僕だけじゃなくて、愛子さんチャンネルっていうのができますんで、そっちのフォローぜひしてあげてください。その女性目線からまた面白い情報なんかも送ってくれると思うんで、愛子さん寝てますけど、ね。ということで、そろそろ終わろうかな。そろそろ終わろうと思うんですけど、見てくださってる方、コメントを一つ書いてもらっていいですか？この数字は今見てくれてる人なのか、累積なのか、どっちなんだろうね。やっぱりビールですか？いや、これね、僕も人のライブとか見てて思うんだけど、やっぱなかなかコメントってしづらいんだよね。あの、最初の思い切りが、最初の一歩が、一回書くと結構書きやすくなるんだけど、8月のねぶた祭りないですよ。はあ、8月のやつもやっぱないんだ。そっか。やっぱ世界的にそうなんだね。7月の平和、8月のねぶた、9月のタッチフェスタ、平和東京、タッチフェスタどうなんだろうか。その頃には行きたいなと思うんだけど。なんでかっていうと、まあそのもちろんイベントもあるんですけど、僕の iPhone ぶっ壊れちゃって、これ見えますかね？真ん中になんか、ライトセーバーみたいな線が入っちゃって、こいつの修理行きたいなーって。大してだとめちゃくちゃ高いんでね。佐々木さんどちらですか？もし差し支えなければ、どちらにお住まいかな？直美さんは東京だよね？すいません。コメントをぜひ書いてください。なんで、全然躊躇せずに書いてください。僕も最近よくいろんなところにコメントしてるんですけど、コメント多い方が楽しいんでね。
携帯は命ですよ。えー、地元じゃないっすか、佐々木さん。同じじゃん。名古屋じゃん。僕も愛子さんも名古屋ですよ。愛子さん寝てるけど。僕昔、手羽先風来坊でバイトしてました。あ、今岐阜なんだ。ちなみに僕が今使ってる車、トヨタのハイエース、岐阜で製造して、名古屋港から出港して大使に届きましたよ。鏡原、岐阜の鏡原で作ってもらって、ここからオーダーして、オプションとか全部選んで、岐阜の鏡原で作ってもらって、名古屋港まで運んでもらって、名古屋港から船でどんぶらこ、どんぶらこと、途中どっか寄ってんのかな、シンガポールとかニュージーランドとか寄ってんのかもしれないけど、で、大使まで届きましたよ。前話しましたやん。ごめんね。かぶっちゃった。ごめんね。岐阜どう？岐阜ロックダウンしてる？してないね、確かね。愛知は結局申請したけど、入ってないね。うちの家族の周りとかも普通に仕事行ってるって言ってるんで、うん。佐々木さんも直美さんだよね。直美さん二人やん。今、岐阜行ったな。佐々木さん明日仕事ないの？休み？日曜日。今日はこんなとこにしましょうか。休みだ。だよね。みんな休みだよね、明日ね。明日日曜日だ。ガーデニングします。ガーデニング。ガーデニングっていい？なんかうち今これ、マンションに住んでるんで、庭ないんですよ。じゃあ、そろそろ終了したいと思います。そんなに多くない人数の中、コメントしてくださって本当ありがとうございます。本当。あねえねえ、ちょっとごめんなさい。今終わりかけたことしたんだけど、ちょっと続けていい？みんな最近さ、元気？あの二人、アフターシッチ。最近連絡取ってないんだけど、元気にしてますかね？サニー、藤子。その後いかがでしょうか？なんか最近見てると、競合他社なんかも出てきたりして、マノヒバさんが、こう、マノヒバジャパンさん、衣装を作りますって
とこあったりして。あ、貼ってないんだ。じゃあ最近前やったようなワークショップとかもやってないのかな？そっかそっか。うん、うん。コンペがないからね。厳しいよね。まあ、みんな厳しいよね。あれっきりだ。そっか。まあ、僕もあれっきりなんですよ。そっかそっか。なんかすいませんが、見てもらってる方、僕の顔なんか見てても面白くないと思うんだけど、なんかタッシーと繋がってる、日本語で繋がってるってなんか面白いかなと思ってやらしてもらってんだけど、Facebook とかインスタとかでこう、タッシーんと繋がってる人いっぱいいると思うんですけど、まあ実際この、もうライブで日本語でやれるってなんかなかなかないかなと思って、まあなるべく毎日やるようにしてるんですけど、で、これライブでやるっていう理由も、ただ単にインターネットの環境がやっぱり遅いんで、このライブでやるとすぐ反映されるっていうのがあって、僕本当は編集したりとかできて、いろいろやりたいんですけど、本当ありがとう、ありがとう。初めてチャットしてくれたんだ。嬉しいな。めちゃくちゃ嬉しいです、本当。ありがとう。面白いでしょ？これだって今、だって岐阜の午後11時20分と、タヒチの朝4時20分がダイレクトでやり取りしてると面白いと思うんですよ。もう逆だったらちょっと面白いかなと思って。佐々木さん、旦那さん寝てんの？もう。ダブルナオミで、ナオミさんが今2人いるのかな？いやー、なんかあったら、ごめんなさい、なかなかと30分以上もやっちゃって。愛子さんの友達もいるかな？うちは夜遅いんだ。そっかそっか。みんな起きてんだ。最近、衣装どうですか？佐々木さん、衣装、自分で作ってるかな？もう一人の直美さんも、ティアレブロードの直美さんも、すごく頑張って衣装作ってる。そうだ、そんな遅いんだ。じゃあ大丈夫だね。これ続けていいですか？まだ。なんかあんまり続けるとみんな、あんまりかなと思ったんだけど、僕は全然続けたいんですけど。なんかお店して楽しいもんないかな。あ、ちょっとなんか、僕の帽子コレクションお見せしようかな。すぐ戻ります。こ
このライブ中にビール買いに行ったんすか？すごいっすね。で、帰ってきた。ありがとう。帰ってきてくれてありがとう。これ僕の、普段あんまり出してないんですけど、僕の帽子コレクション、一個ずつお話しします。まず最初これ。じゃじゃん。これは素材で言うと、ヤシの木の葉っぱの帽子です。まず一つ目。この何個ある？ 1、2、3、4、5個あるうちの、それぞれ素材が結構違ってて、これ、ヤシの木の葉っぱ。ちなみにヤシの木の葉っぱ、これだけです。で、これ僕の一番のお気に入り。似合う。ヤシの木なんですけど、ヤシの木の、このヤシの木の、この中の、この硬いところ、この端っこの硬いところだけを取ったでめくった素材で作ってるのがこれ。もう色が全然違うでしょ。ちなみにこれはもらい物ですので、出しちゃうんだったらさっと作っちゃうものです。お値段がつかないぐらい。これはいつも言うと惹かれるんですけど、3万円です。誰も信じないけど。めっちゃくちゃ手が込んでるんですよ。これ。この似合うの、直美さんならわかるかもしれないけど、これ似合うの束が10束使ってあるんですよ。で、これ1束が2500フランが10束で、もうすでに2万5000フランがもう原価で、この作った手間暇、多分、そうなんです。細かいんですよ。おそらく1日以上はかかってて、その作業費、工賃5000フランぐらいしか取ってない、僕が一番よく被ってる。しかもこれ2色。表側は日焼けしちゃってだいぶ薄くなっちゃってるけど、かわいいでしょ。一番お気に入りなんでこれ被ります。次。じゃがじゃん。ちなみにこれ、ハワイのもやっぱ高いんだ。手が込んでるからね。じゃがじゃん。これはパンダナス。ラウハラだね。でも、すごいんですよ。模様、見えるかな。めっちゃくちゃ綺麗なんだ。これで、いくらだったかな。これで3000フラン ?4000 円ぐらい。これは普段着用。これもラウハラ。
これはもう、どこでも。ありこさん出てるね。どこに行くときでも被ってくる。もう、落としても、曲がっても何でもいいように、ようです。そして、これよく似てるんですけど、実はすごい、オーストラル諸島で特注で作ってもらった。あんまり普段被ってないですけど。二色使いのラウハラ。あと、色は違うのわかるかな。ちなみにこれとこれは僕のサイズに頭のサイズ測って特注で作ってもらいました。僕は頭がでかいんであんま入んないんですよ、既製品が。よいしょ。このバンドのとこれ好きなんですよ。あやこさん起きとる？寝てる？ということで、これよいしょ、よいしょ。あやこさん今ライブだよ。ということで僕のローカルハットコレクションでした。似合う？本当？お世辞でも嬉しいな。ありがとう。ほんと被らないで、昔毎日被ってたんだけど、最近、あんま被ってなかったね。被ろう。あいこさん、あいこさん、あいこさん、来れる？お友達が呼んでるよ。お友達がね、あいこさんの顔チラッとだけ見たいって。今ライブやってんだけど、チラッとだけ、あいこさん。ごめんね、こんな夜中に。これでこれ。なんで姫ちゃんも来るの？あいこさん、これ。これで大丈夫だから。あいこさん。これ隠せば大丈夫。おいで、こっちおいで。あいこさん、今日でロックダウン何日目？あいこさんって。あら。あいこさん、友達。あいこさんって。今日ロックダウン何日目？ 21 日目？ 3 週間だね。声で起きた今。声で起きたよ。ほんとごめんね。眠い。かわいそう。顔見そう、ナオミさん。大丈夫だよ。大丈夫。かわいそうだって。ナオミさんね、今、日本ね、11時半。これ4時半なの？確か12時ぐらいなのに、さっき、これライブ中にビール買いに行って、帰ってきたのって。隣にあるからね。隣にあるの？隣にあるって言ってた。コンビニが？
ナミ。僕はね、この、ロツイウォッカで。まだ飲んでたの？ほら、あら、皆さん、こんばんは。こんばんは。ボサボサ。ボサボサだ。はじめまして。岐阜の佐々木さん、愛子です。愛子です。佐々木さん、僕が2017年に、アフターシーのサニサニー。ー、のとこに行ったときに、お会いした方でね。岐阜ですよ。あ、お岐阜の方。今日初めて見てくださっててね、コメントくださったんだよ。あらまあ、ありがとうございます。なかなか最初のコメントってしにくいんだけど、確かに。してくれてありがとうございます。確かになかなか難しい。ためらっちゃうね。私から、やっぱり日本語で、ライブでってあんまりないと思ってるんで。ないと思う。まあでもやってるかな？わかんない。もしかしたらタッチにいる、数人いる日本人の人がいつもライブやってるのかもしれないけど。時間があるんでね。もしかしたらやってる人いるかも。あんまり、なんか横のつながりってないんだよね。ある？まあ、メッセージ来たりしたり。だけど、こうなんか会って、このロックダウン中にじゃあ会おうよとか、ズーム飲み会やろうよとか、そういうのないよね、あんまりね。そうだね。LINE とかインスタで話したりはするけど、みんなそれぞれって感じかな。はるこさん、この寝起きになんか悪いんだけど、ちょっといくつか聞いていい？はるこさん、タッシャンダンス、最近は？最近やってない。踊ってたね、以前ね。以前踊ってたよね。そうだね、確かにね。もう来たばっかりの頃は、ね、後輩のとこで踊ってたね。以前ファーラップとかやってたよね、これ。でも今、回らない。キャーとか言って、これなんかちょっと練習してやってたね。やってたね。そう、懐かしいな。そっからコンサルバトワーで戻ったし、最近だとベロ。なんで、ベロニク、こうみんなの心をつかむよね。私の妹の心をつかんだね。そんなにこう、すごい、なんて言うんだろう、有名とかじゃないんだけど、まあやっぱり人がいいんだろうね。そうだね。すごく教えた人には、ものすごく好評だよね。あったかい人、すごい、年も近いし、ワンちゃん好きだしね。あとやっぱ仕事をしてる人に会った時間でやってくれるから、なかなか6時半からの授業ってないから、レッスンか。だから私仕事やっぱり5時半までだから、その時間にやってくれるとこっていうと、ベロがベスト。でもやっぱり通うのがね、なかなか帰りが遅くなっちゃうから、最近休んでる。行かなきゃね。みんなおいでよって言うけど、あまり行ってない。また踊る？もう踊れたら踊りたいけどね。やっぱり私時間がなかなかね、今の仕事を続けるなら、なかなか難しい。今の仕事もなくなるかもしれないじゃん。なくなるかもしれない。冗談抜きで。わかんないよね。もう変な話、本当にわかんないよね。だって日本のフライトもいつね、復活するかね、本当ね。
俺と、変な話こんなやってるけど、俺だとわかんない。でも11月のお客さん入ったんでしょ。そう、11月の今日入りました。うん最初に出だしで話したんだけど。うん。おめでとう。ありがとすごいポジティブなね。う。めちゃめちゃポジティブです。ね、よかったね。うんということで、あんこさんにも出てもらったし、最後に姫ちゃんに出てもらって、エンディング迎えますか。これが全家族でございます。ダブル直美さん。これ直美さんだよね。うん。ダブル直美さん。本当だ。ダブル直美さん。ん。ご視聴ありがとうございます。ありがとうございます。日本、もうすぐ12時あら。前。明日はみんな休みだって。あ、そっかそっか。そうだね。うん。私たちも休み。またね、また次回コメントありがとう。ということで、この2人はまた今からすぐ眠りにつきます。おやすみなさい。ありがとう。また明日ね。てか、あんた飲んでるんでしょ？いいな、ビール。日本のビールをグビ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 。いいな。グビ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 飲んでるんだよ、多分。ありがとう、直美さん。今日、本当偶然直美さんがお二人、嬉しいな。こっちの直美さんはグビグビ飲むけど、こっちの直美さんはお酒飲めないんだって。あらまあ、そうか、真逆ね。真逆。私、久しぶりのウォッカ飲んで寝ちゃったね。ありがとうね、直美さん、お二人。またお会いしましょう。手を洗って、うがいをして、コロナに感染しないように、みんなで気をつけようね。マスクしてね。また、元気にお会いしましょう。それでは、まるるー。